区民には平和島プールや協定場などといったレジャースポットとして馴染み深い平和島。この地に人工島の造成が始まったのは昭和20年代のことでした。それ以前、この辺りには海が広がっており、今協定場がある辺りには海水浴場がありました。その名前は今も京急線の駅名に大森海岸駅として残っています。そんな海辺の一帯に東京都が主体となり埋め立て地を作る取り組みが一気に進んだのが昭和40年代。大田区ではまず平和島と昭和島が、次に京浜島、そして城南島が作られました。これらの島は主に公共用地として活用される一方、公園を開設するなど区民の憩いのスペースとしても整備され、平和島には平和島公園と平和の森公園がオープン。またここには公園だけでなく協定場や温泉、ボーリング場などを併設した複合アミューズメント施設もあり、区民はもちろん区外からもたくさんの人たちが足を運んでいます。また平和の森公園に昭和59年大田区が平和都市宣言をしたことを記念し、平和の像いとし号が建立されました。平和への願いを込めて名付けられたその名の通り、たくさんの人たちが集うこの島には今日も穏やかな時間が流れています。